皆さんこんにちは。好奇心 TV です。今回の動画は私が情報集めをしている中で点と点がつながって見えてきた世界を紹介しようと思います。今このシナリオを書いている時刻は朝ですが、朝日が差し込み、空気がとても澄んでいてとても気持ちの良い朝です。外では小鳥たちがさえずり、自然は粛々と何万年何千年と同じ朝を迎えているわけで、人間だけが欲にまみれ争い事を繰り返しているということに改めて人間の愚かさを感じています。柄にもなくなんでこんな感傷的な書き出しになっているかというと、本日の話題があまりにも人間の愚かさとおぞましさを痛感させられる内容だからです。今回シェアする内容というのはファンタジーではなく、密かに、そして大胆に現在進行形で進んでいる計画について触れていきます。最近、ろくでもない輩たちの正体というのは人間ではないと確信してきています。証拠はと言われても困るわけですが、そう考えることで合点がいくことばかりというのが答えです。それを証明する必要もなければしたところで意味がないと思っています。そのように感じるのは、いわゆる平和ボケした人たち、思考停止している人たちというのは目の前で起きていることですら無反応なわけで、もはや見えているからわかるとか、そういう問題ではない時代になってきているということを感じているからかもしれません。このどうでも良さそうな話も一見関係ない話のようで、実は本題と関係してくることなのです。ということで今回の動画は、1、これから私たちが生きる世界とは、2、すべてが世界経済フォーラムが掲げる目標につながっている、3、今後考えられること、という流れで話を進めていきます。私たちは今、人類史上とんでもない変化の真っ最中に生きているという認識は必要で、その認識が欠落していると試練に対してのマインド設定が不十分となり、時代に翻弄されて生きることを余儀なくされると思います。このチャンネルに訪れ視聴していただいている皆さんの想像力を刺激し、行動することにお役に立てればと思います。ぜひ最後までご視聴ください。このチャンネルでは、自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。そしてこの動画に共感できましたら拡散の協力をお願いします。さて、今回の話題は前回の動画で触れた中央銀行デジタル通貨 CBDC に関係する話も絡んできます。どういう意味で関係するのかというと、そもそもデジタル通貨というのは表向きは決済が簡単で便利ということなのでしょうが、さすがに巷の反応というのはすでに電子マネーや携帯決済の便利さに慣れてしまっているので、特段騒ぐ様子もなく、私の周りでもどちらかというと無反応状態になっています。まだ試験段階ということもあるからなのでしょうが、この CBDC についてざわついているのはどちらかというと情報リテラシーの高い人たちだと思います。中には資産保全の観点から増税されるツールになる可能性について興味を持っている人もいれば、このチャンネルにたどり着いている方のように、ろくでもない輩たちが行っていることについての情報を集め、今後起きうる試練に対する備えをすることに興味がある人たちがいると思います。つまり CBDC は人を管理・監視するシステムの一環と言えると思うのですが、それも世界経済フォーラムのよからぬ計画の一部です。今回の前回動画を補完する情報としては、これはちょっとディープすぎる情報かもしれませんので、固有名詞は避けるようにして内容だけ話すことにします。それならば何とかバンされずに済むと思いますが、分かりにくいということはご理解いただければと思います。皆さんもご存知のアメリカ国防総省ですが、その内部機関に軍事使用のためのテクノロジーの研究を行っている機関があります。先ほど言ったように名称の言及は避けます。この機関は創設からすでに60年以上経っているということで、開発した実績を見ると、まるで映画の世界の話のようなものもあります。ざっと紹介すると、1960年代に現在のインターネットの原型を開発。1980年代には全地球測位システム GPS の開発を開始。1990年代に実用化に成功。2012年には時間を止める装置などを開発しています。もしかしてこの時間を止める装置って、ジョジョの奇妙な冒険に出てくるディオのザワールドみたいなものかと思いましたが、若干違うようで、ディオのように時間を止めるのではなく、光の流れを操作し、わずかな時間だけ起きていることを見えなくさせるというものだそうです。本人には一瞬何も起きていなかったということになるのでしょう。この理論は科学誌ネイチャーでも発表されているそうで、どうやら光の周波数のわずかな違いを利用した理論なのだそうですが、
その一瞬何が起きているかわからなくなるというのは戦場では命取りでもありますし、とんでもない発明だと思います。この機関の研究というのは近年さらにあらゆるものに及んでおり、生きた本物の昆虫を使ったスパイ技術の開発などもあるといいます。ちなみにこれらの研究というのは一般公募でアイディアを集め研究開発を行っているということで、最高機密的な扱いにされているのではなく、基本的には全てオープンにされていることになっています。そんな機関が過去約10年にわたって研究を続けてきたものの集大成と言っていいほどのとんでもない装置を開発したという発表がありました。開発当初としては軍事用として兵士の体内に埋め込み、脳神経へ直接信号を送信できる装置というものだったそうです。つまり戦場で兵士たちが感じる恐怖への反応や感情を脳内の信号に直接作用することにより恐怖を克服させ、あるいは DNA を直接操作し負傷や病気などの治癒を自分自身で行うようにするということが目的だったようです。この最強の兵士を作る装置というのはマイクロチップとして体に挿入するということです。この分野の研究は日本の隣にある赤い国が非人道的な手法を使って開発を進めていますが、やはり目的は最強の兵士を作るということです。それは今も継続中だと思いますが、パソコンゲーム上のゾンビみたいな兵士が登場するのかもしれないし、もしかしたら実用レベルですでに存在しているのかもしれません。しかしこのアメリカの機関が進めた研究というのは、もしかしたらゾンビ兵士を生む研究だけでなく、もっと恐ろしいことなのかもしれません。というのは、この研究は2011年頃に始まったわけですが、最近になって流行り病蔓延の影響もあり、さまざまなバイオ企業がアメリカ政府機関とともに病気に関する研究をする中で、マイクロチップの研究が一気に進んだようです。しかしそこには DNA をコントロールするという部分がネックとなっていたわけですが、結果的にこの難題をクリアして可能となりました。結果として何が可能となったかというと、そのチップを注射によって体内に挿入することで、あらゆる疫病を検出することが可能となりました。公開情報によると、どうやらそのセンサーは病気が発症する前に検知し、ネットを通じて報告することができるのだそうです。つまり発症して周りに感染させる前に分かる技術ということになります。驚きですよね。その電源はどうするのかとか素人ながら基本的な疑問が湧いてきますが、今では携帯電話でも非接触で充電ができるわけですから、空中を飛び交う電磁波によって充電が可能なのでしょうか。どなたか知っていたら教えてください。この情報は2020年に発表されていますから、すでにお注射の中に別の目的を持って混入されているのかもしれませんね。しかしこれは人類にとってプラスの面であり、ある意味良いことなのですが、違和感を感じるのです。なぜかというと、流行り病は人を減らす計画の一部であり、今述べたことは人命を救う方向になるわけですよね。主たる目的は絶対違うと思うのです。裏を読みすぎかもしれませんが、皆さんはどのように感じますでしょうか。付け加えておくと、このテクノロジーは外部からワイヤレスネットワーク通信を通じて体内に仕込まれたメッセンジャーホネララというものに影響を与えることができるというのです。なんだか恐ろしいことがイメージできてしまいますよね。世界経済フォーラムが掲げる目標を実現するためにも使われそうですし、なんといってもメタバースや日本の政府が目標として掲げているムーンショット計画がやろうとしていることがいまいち理解できなかったわけですが、このテクノロジーによって人間の脳に働きかけ幻想を見せることができますし、本人にとってはもはや今見ているものが現実なのか作られたものなのかが区別できない、いや思考も停止する状態になっているので、作られた幸福感に満たされラリった状態のようになるのかもしれません。または人間を兵器化するのであれば、痛みという感情を消すこともできるようになるのかもしれませんね。このテクノロジーは当然ですが、人の移動も全て監視できますし、心拍数や血圧などの生体情報も収集されますし、もしかしたらボタン操作一つでその人の人生を終了させることができるのかもしれません。こんな邪推をしていると、コオロギのことなどの情報の断片が一つの絵になっていくのを感じてきました。当然このような管理はされたくないのですが、食品に含ませることもできますし、CBDC によって政府が決めたことをやらなければ経済制裁されるということになり、選択の余地がないような状況になるかもしれません。この可能性は相手がまともな人ならそんなわけないと思いますが、ろくでもない輩たちはご存知の通り、ろくでもないことを計画しているのであり得るかもしれません。これ以上の科学の進歩は人類にとっては地獄になると思ってしまいますよね。
今回取り上げた情報というのはテクノロジー的には現実的な話であり、あとはその使われ方という段階になっています。なので全くの妄想ではないことを認識として持っておいた方が良いと思います。いかがだったでしょうか。今回紹介した技術が普通に使われ始めたら CBDC 同様なすすべなしということになってしまいますよね。でも私個人の感覚としては、ろくでもない輩たちの計画は頓挫すると思っています。証拠などありませんが、そうなると思います。なぜなら彼らがやっていることはお天道様が許さないと思うからです。なんだか子供の頃に見た日本昔話みたいなこと言っていますが、それが真理だと思っています。それに世界を支配しようとしている勢力というのはきっと一つでもないでしょうし、決して一枚岩でもないと思います。今は協力し合っていても結局は自分の利益のことしか考えていない者同士はそのうち揉め出すというのがお決まりのオチだと思います。なので私たちは多くの人が選択することに流されないようにする必要があると思いますし、目で見えることが正しいという価値観も捨てなくてはならないと思います。ディープフェイクという AI による映像加工技術があり、あたかもそこで戦争が起きているかのような映像を作ることなど簡単ですし、なんなら監視カメラに映った犯罪者の顔が自分の顔にすり替えられるということも可能性としてはあるわけです。恐ろしいことですが馬鹿げた話でもないと思っています。そして私たちに降りかかる試練というのは他にもまだまだ起こることになるでしょうから、とにかく生き延びるための発想と準備をしていくしかありませんね。この動画を見てくださっている方、このチャンネルを応援してくださっている方にとってこの情報がお役に立てればと思います。長い時間お付き合いありがとうございました。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。また、よろしかったらこの動画のシェアをお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。好奇心 TV でした。